はいどうもソータタタ。最近私の動画の始めにたびたび登場する可愛らしくも鮮やかな物語シリーズのイラストたち、そして何より私がロリコンであるという誤解をリスナーたちに植え付ける決定打となってしまった金髪美少女、これらのイラストは一体誰が描いているのかという疑問がリスナーたちから後を絶ちませんでした。よって今回はそのリスナーのクエスチョンに答えるために、そのイラストを描いている人物を私がシンプルに手短に、紹介したいと思います。まずイラストを描いているその人物の名前はタガメさんという方です。彼女のイラストを一目見た時、私は思わず胸がときめきすぎてユニクロで買った1000円 T シャツがはち切れそうな思いでした。そして化け物シリーズから始まり、彼女が手掛ける可愛い女の子たちを見て私はもう一つ決意したことがあります。彼女の素敵なイラストを紹介する時だけはロリコンと言われることを厭わないと。ただし言っていいとは言ってない。しかし誤解しないでほしいのは、何も彼女が手掛けるイラストがロリッコばかりではないということです。美しくもあり力強さも感じる女性の立ち姿。ワンパンマンでは絶大な人気を博したのか博していないのかは定かではないが、竜巻ちゃん決して綺麗な太ももだけを見るべからず。そして美しきキー作品20周年記念イラスト、そして何よりもところてん、そしてなんと今期絶大な人気を博し圧倒的な作画力を見せつけた鬼滅の刃、特に吾妻善逸が活躍する回はヤバかった。あの回を見た後、私は気づいたら部屋で霹靂一閃の構えをとっていた。以上のように今回はタガメさんを紹介させていただきました。皆さんよろしければツイッターでタガメさんのことをフォローよろしくお願いします。もちろん今回のこの動画はタガメさんが僕のことをツイートしてくれてるとか僕に優しいとかそういう個人的な事情は全く持って一切ないと思われるので、多分そういうことは全くないと思います。なのでそういうこと剣の前を遮る汚れた闇を切り裂く剣。